メモリークォーツをコネクト。これで一通りの項目にアクセスすることができます。結構揃っているな。今まで不明なところも多かったルバーチェの情報、まとまった形で確認できるのは初めてかもしれないわね。そんじゃまあ一通り目を通していくか。ああ。なるほど、よくまとまってる情報だな。今まで聞いていた話が的確にまとめられている感じね。しかし改めて見るとやっぱりとんでもないですね。ああ、非合法なビジネスで相当儲けまくってる感じだな。こうしてみるとやっぱり大きな組織だよな。それに軍隊経験者もかなり多そうな感じだし。ああ、前に下っ端と戦った時かなり手強かったのも納得だぜ。でもあの時の軍用犬そのまま運用しているみたいですね。私たちが捕まえたのも無駄になったというわけですか。そうだな。ちょっと虚しくなるわね。こりゃ、なんつうか印象的なおっさんだな。ユーモラスな外見ですけど、やってることはえげつないです。それに思っていた以上に柔軟で頭も切れるみたいね。帝国寄りなのに共和国方面にもコネクションを持ってるなんて。相当厄介そうな相手だな。あの若頭の人、両兵団の出身だったのね。西風の旅団、どこかで聞いたことがあるような。大陸西部において最強と謳われた両兵団の一つだ。
その部隊長をやってたってことは相当な戦闘力なのは間違いねえな。キリングベアって名前も何度か耳にしたことがあるぜ。そうか、確かにすごい迫力だったけど。でもやっぱりランディ、そういうのは詳しいんだな。昔噂で聞いたくらいだけどな。これがハルトマン議長。なんつうか、政治家ってより帝国の大貴族って感じだな。しかし、あの鉄血宰相と会見したってのはマジなのか？ええ、非公式ではあるけれど、去年の春頃、オズボーン宰相がクロスベルを訪れたらしいの。おじい様には会わずにハルトマン議長とだけ会談してすぐに帰国したらしいけど、一時期各国の政界ではその話で持ちきりだったみたい。そんなことがあったのか。鉄血宰相、相当有名な人みたいだけど、何のために訪れたのかちょっと気になりますね。なるほど、今まで漠然としてたところがかなり見えるようになったな。冷酷かつ抜け目ないトップと歴戦の両兵だった若頭の存在、そしてハルトマン議長との関係ね。しかもその議長ってのはあの鉄血宰相とも何かしらの関係があるんだろう。確かにクロスベルの警察が全く手を出せないのも納得だぜ。そうだな。待ってください、渡されたメモリークォーツの中に隠されたデータがありました。隠されたデータ？って隠したってんなら、あのガキが隠したんだろう。ええ、どうやら私が気づくか試そうとしたらしいですね。後でお仕置きをしないと。それはともかく、その隠されたデータも見れるか？ええ、お茶の子サイサイです。な、これはシュバルツオークション。エステルちゃんたちが言ってた例のイベントってやつか。ははあのガキ、シャレた真似をすんじゃねえか。どうやら本当に存在するイベントのようですね。それもルバーチェ絡みですか？ああ、怪しいとは思ってたけど、よし、とにかく見てみるか。
これは信じられない。そんなものが毎年開かれていたなんて。でもちょっとおかしいです。秘密にしている割にはかなり大規模な催しですけど。いや、警察とマスコミには厳重に規制がかかってんだろう。でもなけりゃこんなもんが表沙汰にならねえわけがねえ。その通りだ。課長、お疲れ様です。やれやれ、まさか自力でそこまでたどり着いちまうとはな。まあいい、ここじゃあなんだ、そっちの部屋で一通り話してやろう。それじゃあ、あのファイルにあった情報は全て事実ってわけですか？ああ、そうだ。誰が調べたもんかは知らんが、なかなか的確にまとめてやがるな。でも、警察の上層部では全て掴んでいるんですよね。ああ、全員とは言わねえがな。警部クラス以上はもちろん、一課の連中は全員知ってるはずだ。遊撃士協会だって、受付やアリオスあたりだったら、とっくに承知しているだろう。これも壁ってわけですか。ああ、とびきりでかい壁だ。基本的に俺は、お前たちの行動に制限をつけるつもりはないが、シュワルツオークションにだけは手を出すのはやめろ。お前たちには荷が重すぎる。でも。おいおい課長、言葉を間違えてんじゃねえよ。俺たちに荷が重いってより、警察そのものが動けねえんだろう。それだけの有力者を招待して、しかも実質的な主催者の一人があのハルトマン議長。そんなの動けるわけがないわ。民間人に危険が迫らない限り遊撃士協会も動けませんし、誰も手が出せないということですか。だからといって。悔しい思いをしてんのはお前たちだけじゃねえ。特に一家の連中は毎年歯ぎしりするような思いだろうさ。非人道的な催しだったら、それこそギルドに動かれる前に意地でも突っ込むところだが、どうやら出品物が黒い以外は豪華なパーティーってだけらしいからな。実際下手に手を出しまったら支援課ごと潰される可能性は高い。だから今回ばかりは俺もお前らを止めざるを得ない。ま、そういうことだ。やれやれです。納得しろとは言わん。だが現実を直視し、自分たちに何がどこまでできるか見極めるってのも時には必要だ。そしてその悔しさを忘れない限り、いつかきっとチャンスは来るだろう。お前たちが諦めなければな。わかりました。この件に関しては手を出すのはやめておきます。ロイドさん。やれやれだな。よさよさ。よさよさ。
よさよさ、よさよさ。なんだ、地震？それにしちゃ、なんだか気持ちいいけど。ダメだ、また眠く。はぁ、エニグマ駆動、出力ミニマム、極小レベル、凍結プロセス展開、発動。それ冷た！え、おはようございます、ロイドさん。ああ、おはよう。あれ、なんでティオがここに？ミーティングの時間なのにロイドさんが降りてこないので起こしに来ました。な、もうそんな時間だったか。でもおかしいな、何か冷たいものが首筋に当たった気がするんだけど、夢だったのか？いいえ、夢ではないです。いくら揺すっても起きないので極小のダイヤモンドダストを発生させてみました。ちょっと待て、なんか聞き捨てならない言葉を聞いた気がするんだけど。大丈夫です、出力最低にしましたから。バッチリ目が覚めたのでは？それはまあ、そうだけど。それに寝てる人を起こすのにどうすればいいのか迷って、それでつい確実な方法を選択してしまいました。どうすればいいのかって、そっか、この子は今まで他人を起こした経験も。ロイドさん、怒りましたか？いや、怒ってないよ。でも、これから起こすときは揺するだけじゃなくって声もかけてくれ。それでちゃんと起きられるからさ。なるほど。そうなると、おはようございます、ご主人様と呼びかければいいんでしょうか？なぜそうなる？では、お兄ちゃん、起きないと足毛にするんだからね、とか。どこから仕入れた知識だよ。冗談です。エリーさんと朝食を用意したので、着替えたら降りてきてください。それでは。な、ちょっと待った。なんでしょう？ありがとな、ティオ。俺を気遣って様子を見に来てくれたんだろ。はっ。なんだか昨日悩んでいたのがどこかに行った気がする。ティオには感謝しないとな。記念祭も4日目、今日も忙しくなりそうだ。さてと、4日目の業務を始めよう。新しい要請が入っていないか念のためチェックしないとな。そうね、今日は市内でパレードもあるし、逆に郊外に足を伸ばしている観光客もちらほら出ているみたいだし、紛失物とか迷子とかいろいろと入ってきそうですね。ま、そのあたりは正直全部は面倒見きれねえけどな。俺たちでやれる範囲のフォローをしていけばいいんじゃねえか。なあ、そうだな。
さあかかってこい。さてと。思念波増幅サイト、来て来て。任せてくれ。俺の番だな。俺の番だな。はあ、くらいな。さてと。みんな頑張って。ありがとう。任せてくれ。さてと。思念波増幅サイト、来て来て。よっしゃ。ほらよ。ありがとう。任せてくれ。うわ、行きます。思念波増幅サイト、来て来て。行くぞ。うわ、よっしゃ。はあ、な。はい。思念波増幅サイト、来て来て。エネグマ駆動。よし。うわ、行きます。思念波増幅サイト、来て来て。俺の番だな。はあ、くらいな。任せて。エネグマ駆動、行きます。
ドライブ開始。やい！任せてくれ！うおお俺の番だな。私の番ね。エンディア駆動。それ。私の番です。エニグマ駆動。行くぞ。うおよっしゃ。行くぜ。こいつはどうだい。はあ、クリムゾンゲイル。行きます。ガンナーモード起動します。オーバルドライバー出力最大。エーテルバスター。これで一安心です。